次はあれやって、あのラッターさんがやって、もう一回日常でこう脱出、今度は。了解了解。いいね、まあパート1全部全員で一気に脱出したんで。あれ正直手抜いてたでしょ。あれは正直手抜いてた。もう次はもういいよ。今回は本気でやっていいよ。ガチガチのガチ。うん、ガチガチのガチでやって。ガチガチのガチ。ガチガチのガチでやって全員抜けるから。ということでね、どうも皆さんこんばんは。ラッだです。はい、ってことで、いやーまあ今回はね、僕がまた青鬼をするということで、いやーマジでもう日常組覚悟しろ、おい日常組覚悟しろよ、マジでもうボコボコの。でも前回ぶっちゃけ1戦目はね、手加減というか、まぁ、あ、ちょっとね、さすがに初めてだったんで、まぁ、あ、まぁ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 手を抜いてしまったところもあるんですけど、いやもう結構彼らもやってるので、かつ通話してるんで、いやもうね、もう見せてやりましょうということで、いきまーす。3、2、1、スタート。よろしくね。さて、いやもう彼らのパターンはね、なんとなく分かってる。なんとなく分かってるから、4階、3階、2階にやっぱり行ってるから、まずは。あら、ペンちゃん。あら、ペンちゃん。こう閉めちゃうね、ここじゃあ。あ、そこ閉めちゃう、俺、もう。ははははは。いや。やーべやーべやーべ、山かん、マジで本当に潰しにかかるぜ。え、どこにあんの？俺ここのピアノ部屋に入れたんだけどな。ないよ。あれ？おい、いやいや、ここまでするかよ。いやいや、入れた入れた。ピアノ部屋最初に調べた人誰？マジか。俺たちに勝ちたいからってそんなにするかよ。いや、違う。あれ待って。なんてやつだよ。この度は、弊社がとある不祥事を起こしてしまって、誠に申し訳、誠に株式会社僕は青鬼ステージを解散では行きます。3、2、1、スタートー。今度こそやるぞ。3回上がってって言われたな今。うおー、待てー、ここで、うらあー、くっそー、近いかれるなー。いやー、でも行っちゃうよ、このまんま行っちゃうよ。あははは、いや、もう一回行っちゃうよ、おじさん。あ、さすがにいないか。いや、もう一回行っちゃう。怒られる。どこかな、抜けちゃうかな。いや待てよ、バシバシ言ってんな、そこら中で。このゲーム音が大事だから。いないな、虎蔵さんがいない。いやー、これ行っちゃってるかな、行っちゃってる可能性がある。いや、この人たちがまだこっちにいるっていうのであれば来てない可能性はあるな。あ、ペンちゃんさん、どこ行く？いやー、これやべえな、地下翻弄されてんなー。叫んでそう。ここで一旦上行くか。さて、あー、くそー、いるね、地下いるね。探してますせ。
よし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 、いいぞー。いやっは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 、死神くんがめっちゃやばい。すごい出会うな。あーいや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 、よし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 、先読みしろ。あと一人だぞ、残り人数。おいおいおい、終わっちまうぜ。終わっちまうぜ。あ、死神さんが復活していく。クロノアさんマジいねえな。どこだ。おい、またこればったり出会うぞ、ここ。ほら。いや。あー、クロノアさんがいないなあ。いやー、まあ行き過ぎか。ちか、ちょっと上行くか。下で落としたが、ちょっとまあ4階らへん行くか。ペンちゃん、ふっ、そこまで行くとは。やっとくか。困り果ててるやないかい。いやー、まあ4階まで来ちゃったからちょっとまずい、ちょっとまずいかな。あー、どうだどうだ。いやー、そうやな、今奥にお風呂場方面に行ったからあっちだな、優先順位的には。見えてる。こう行ったと思わして、あはははは、ちょろいな。クロノアさんが全くいねえ。多分今死神さんが持ってたんだろうな、羊毛。あ、いるいる、したばったり。ここで出会わない。あいた。よーい。ちょっとまたなんかこんなに開かないで羊毛があるかなってちょっと心配になっちゃうな。あ、ここにいたぜ。ペンちゃん。すぐこっちまで来る。クロノアさんはどこに。あるね。あるあるある。あるある。おや？あはははは！自ら。あ、やばい！あ、やばい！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 ふっ！よしよしよし。よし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 。自ら命を絶っていくのか。さて、地下が、5階が開きませんね。まぁ、あ、ちょっと手加減するか。ちょっと地下縛るか。まぁ、あ、まぁ地下をここで縛って、でもまぁ歩き続けるっていうスタンスで、行くべ。あっ、あっ。まあ、こっちにはいないだろうけどな、さすがにもう。あはははは。すごい出会う。すっごいペイントと出会うな。おいおい、終わっちまうぜ。終わっちまう、このゲーム。終わっちまうかや。いいでしょう。多分羊毛持ってるんじゃないか、おそらく。あ、上行ったな。おそらく羊毛持ってるからこれで開くんじゃないかな。開いたね、クロノアさん。さーて、肉持ってるかな。果たしてトラゾウさんがいないので開かない可能性が。
や俺は開けるとかしねえぞ。俺はそんな甘くねえ。そしてこっちにいるんだろ。ほら音が聞こえるんやわ。いやーということでありがとうございます。ありがとうございます。終了。カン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 。ラダーウィンズ。お疲れ様です。なんでほんとあれよ。なんでだよ。強すぎんだよ。いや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 。めっちゃ強いじゃんお前。やはり羊毛取れねえ。やはりまあそんななんか煽られたんでちょっと本気出しちゃったかなっていうところあるから。5年、これが5年か。これが5年の結果って感じ。5年の力が。あすごいおつや。まあめちゃくちゃ叫んでやられまくって。まあ1回目の不祥事と合わせてまあ今引き分けぐらいですか。あ。トラボーさんちょっと結構言いますねなかなか。